おはようございます、こんにちは、こんばんは、豆腐です。ってことでドラゴンクエスト4導かれし者たち最後の戦いを始めていきましょう。デスピサロ最終形態ですね。恐ろしいですが挑んでいきます。で今回ちょっとね、どうしよっかな。もう早速パーティーを選んでくんだけど、アリーナは今回やめとくわ。これでいこう。で作戦としては、豆腐は攻撃、あと何かあった時の対応、クリフトはスクルトと回復、ミネアがフバーハと回復、ブライがルカにバイキルト、この要因でいきます。これアリーナ入れるとルカニが使えないし、ブライがいないとルカニが使えない、ミネアがいないとフバーハが使えない、クリフトがいないとスクルトが使えないっていう状態なんで、ちょっとアリーナ入るところがない。よし、やっていきます。気合入れていこう。まず豆腐は天空の剣を使うでしょ、クリフトはスクルト、ミネアがフバーハだが、いやこれどうしよう。豆腐一回ベホマ、ミネアだな。でクリフトがスクルト、ミネアがフバーハ、ブライが今相手魔法カンタかかってるから、ブライがピオリムでいこう。まず回復していく。次のターンで先手取りたい。フバーハ溶けちゃう。あー、スクルトはあるっけ。オッケーオッケーオッケー、いいよ。凍てつく波動、ナイスタイミングだ。凍てつく波動、この後に我々がこれをやることで一旦フバーハスクルトゼロから使える。いいね。フバーハピオリム、ピオリムで次のターン先に動けるから、スクルトで守備力上げていくでしょ。一旦バランスよく上がってる。そしたら豆腐が天空の剣、クリフトは殴る、ミネアが防御、ブライがバイキを豆腐。よし、いいんじゃない。いや、もう一回スクルト積んでもよかったかな。どうだろう。デスピサロのこれで魔法カンタを打ち消す。どうや、何の攻撃してくる。いや、これ絶対もう一回スクルトいるわ。強っ。豆腐殴る、クリフトスクルト、ミネアがベホイミ、ベホマをブライ、ブライがようやくここでルカニを使える。よし、いいんじゃない、いいんじゃない。とりあえず初めのターンで変に誰かが落とされることもなく、158、いいダメージだ。出るね。ルカニで守備力を下げ、ミネアがベホマ、オッケー、スクルト。いや、マジマジか、こいつやばいぞ。うわー、つえー。豆腐殴る、いや待って、強っ。スクルト、フバーハ、待て、バイキルトいらんか、バイキルトいらんな、これもう。じゃあルカにはもう入ってるから、豆腐、クリフト、ミネア、アリーナで、豆腐がベホマズン、クリフトがスクルト、フバーハで、アリーナは殴る。ルカに入ってるからもうバイキいいや。ただルカには必要だから、相手の守備力がまた回復したらブライを呼び戻そう。頼む、先に動いてくれって思ったけどダメか。クリフト死ぬな、クリフト耐えろ、クリフト、クリフト耐えろ。マジでダメだ、強いぞー、めちゃんこ強い、めちゃんこ強いわ。ミネアが、いや、メガザルか。ザオーラルクリフト、アリーナ殴っていく。ベホマズン、若干息ダメージは減らせてるが、これでデスピロ、デスピ、ビレスはやめて、ビレスはやめて、クリフト生きろよ。よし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 、耐えていく。したら、豆腐もっかいベホマズン、クリフトがスクルト、ミネアがもっかいフバーハ。
いやーきついなこの勝負、マジで強いんだが。でもアリーナがいてくれるおかげでなんとか耐えてるよね。アリーナがいてくれないとマジで誰も攻撃する人いないから。グリオとスグルト、ナイス、よく間に合っていく。でフバーデスピの守備力戻っちゃう。フバーハようやく安定するかこれで。でもイテスカ波動来たらダメか。守備力戻るからブライ欲しいとこだが、ブライ欲しいけど欲しいがって感じだよな。いやブライ呼ぶしかないなこれは。豆腐クリフトアリーナブライにしよう。で豆腐攻撃、クリフトはもう一回スクルト、アリーナは殴ってブライで守備力下げていく。さすがにスクルトないとさダメージ与えられなそうだよねこれは。よしよし、スクルトは入ってブライの守備力も上げられてる。ブライはブレスめっちゃ耐性あるからあれがなくてもいけるはず。フバーハなくてもブライは大丈夫なはず。ブレスはスクルトさえ入ればブライは耐えれる。すごいよなブライの生き耐性。オッケー、いいよ、安定してきた。豆腐殴る。クリフトは賢者の石、アリーナには殴らせて、ブライバイキを豆腐に入れよう。アリーナは最悪引っ込める可能性がまだあるからね。ブライバイキ入れて、イテスカ波動だけはやめてください。お願いします。イテスカ波動は勘弁してください。イテスカ波動が来たらマジで一気に崩れるから。うわぁ、そっか、スクルト一回か。いや、ただ激しい炎なら大丈夫。いや、マジでブライのブレス耐性、本当に頼りになるわ。うわぁ、マジでブライさん様様ですわ。豆腐殴る。クリフト賢者の石、アリーナ殴りつつ、ブライのバイキは、アリーナに乗るんか、今。わからん。乗ってくれ、アリーナ。頼む、呪文跳ね返さないで。もう覚えてない。いやー、跳ね返してしまった。ブライの攻撃力が2倍。何のニーズもない状況になっちまった。まあまあ、いいだろう。よし、イテスカ波動が来ないから。今んとこいけてる。いいよ、いいよ。したら、豆腐殴るじゃん。豆腐さらに殴る。クリフトはもう賢者の石マンになる。いや、一回スクルト挟む、ここで。で、ブライがここでようやくバイキをアリーナに。おっ！やっつけていく！マジで強かったね。ぐはっ！体が熱い。私は破れたのか、私の体が崩れていく。うわぁ、うわぁ、やべぇ。いや、危なかった。マジで強かった。超手に汗握った。あ、元に戻った。あ、倒れた。ぐっ。え？あー、やばいやばい、逃げないと。火山が噴火するのか。やばそう、やばそうだよ。あ、え、あ、マスタードラゴンが助けに来てくれた。わーお。私はマスタードラゴン。いながらにして、ここより世界のすべてを知ることのできるもの。天空人と人間の血を引きし勇者豆腐よ。そなたらの働きで進化の秘宝はデスピサロともども地の深くに沈んでいった。もはや人々が怯えることなく世界に平和が訪れたのだ。8人の導かれし者たちよ、心から礼を言うぞ。ライアン、お前は本当によくやってくれた。アリーナ、そなたも女でありながらよく頑張ってくれた。ブライにクリフトもアリーナを助けし、その働き誠に見事なり。マーニャにミネアよ、今のそなたたちを見れば父上もきっと浮かばれるであろう。トルネコよ、これからも世のため人のため商売に精を出すのだぞ。
そして豆腐よ、お前は見事やり遂げたのだ。もはや地上に戻ることもあるまい。これからは私と共にこの天空城に天空人として住むがよかろう。ん？どうしたその顔は。いやいや、マスタードラゴンさん待ってください。私は人間です。その者たちと地上に戻ると申すか。わかった、止めはせぬ。戦いの最中築き上げられたそなたらの友情は何人も壊せまい。豆腐よ、気をつけて行くのだぞ。うわーすげー、わーみんながパーティーに加わってくれた。呪われたライ呪われたライアンがいる。え、地上に帰ればいいの俺は。地上に帰っていきましょう。翼もないのに地獄の帝王をやっつけるなんて信じられないわ。ありがとう、すごいわ。ねえ、私たちとここで暮らしましょうよ。いやーすまんな、俺は地上に帰るぜ。え、帰らせてくれないのこれ。どこ行ったらいいのこれ。あ、本だ。思えばデスピスタラという男も哀れな男でしたね。いや、人間のせいだよね。あ、忙しい。勇者豆腐のことを歴史に書き加えなければ。書き加えてくれ俺の活躍を。ここで書き留められ、永遠に語り継がれていくであろう。いやーすげー、帰ろう地上に。みんなみんな帰ろう。あ、挨拶したい。あのさ、あの子に、ただいま、ただいま。ルシア、豆腐、そして皆さん、あなた方と旅ができたことを誇りに思います。あんたらが第二の帝王をやっつけちまったのか。ぶったまげたな。扉固く閉ざされてる。あ、ちょ待って、ちょ待って。帰れない。帰れなくなってる。おう、すべては神のお導きじゃ。ありがとうございました。もう人々が苦しむ姿を見なくて済みますわ。グゴーン、グゴーン。あれ、ちょ待って。帰れなくないこれ。グゴーゴーン。あ、ま、なんか閉じ込められてるかもしれん。こんにちは。見てみなさい、地上の人々のあの嬉しそうな顔を。豆腐屋、あなたには父や母がいなくてもこんなに立派な友達が。皆さんどうか豆腐といつまでも仲良くしてあげてください。あら変ね、涙が止まらないみたい。いつまでも元気でね。お母さんじゃないのこれ。やばいって、お母さんじゃんこれ絶対。言えないんだきっと、お母さんだよって。やったじゃないか、見直したぜ。ありがとう、みんなと話そう。ライアン、てんてんてん。あ、みんなてんてんてんしか言わん。あ、これで帰れる。馬車と気球が外で待っております。行かれるのですね、どうかお気をつけて。わーお、エンディングだ。すげえ。すごいね、めっちゃ楽しかった。いや、ドラゴンクエストシリーズはさ、やっぱりなんていうのかな、技術の発展とともにこのシリーズを積み上げてきているから、ドラゴンクエスト1、2、3、4って進めば進むほどいろんなシステムがいっぱい増えて、いろんななんていうのかな、ギミックが増えて、ボリュームが増えて、いやすごいね。ドラゴンクエスト4なんかはさ、もうなんかぐるぐる画面を動かせるようになっちゃってさ、めちゃめちゃ楽しかったよね。いやーすごいよ。すごいね。お、どこに戻るんだ。あ、まさかさ、まさか、え、みんなのそれぞれのところに戻るの。あ、ユートピアだ。え、ユートピアお城になってるんだけど、あれここどこだっけ。あ、アリーナのとこだよね、そうだよね。あ、みんな戻ってきてる、よかった。あ、アリーナがまた壁をねぶち破ってしまったのね。工事されてるやん、アリーナの壁。
え、次はどこだ？次はどこに行くの？気球で。みんなとこうやってお別れしていくんだ、一人ずつ。ん？これは？この道は誰だ？あれ？どこ？ちょ、なんかめっちゃ飛んでるけど。めっちゃ飛んでるけど、どこ行くんだ？お城？ん？お城を通り過ぎ。あ、ライアンだ、これは。あー、ライアン。あー、そして私も挨拶させていただいてね。ライアン、ありがとな。アリーナもな、ブライも、クリフトも。ブライ、最後大活躍だったよ。次はどこだ？あと、残ってんのは？マーニャ、ミニアと、トルネコか。あ、ここは、あ、エルフの、あれ？そういえば、ロザリーどうなったの？え？え、待って、何そのお墓？ピサロのお墓ってこと？え、どういうこと？え、何今の？ちょっと待って。何事？うわ、ここでファンファーレがね。え、今のさ、今のお墓は誰のお墓なんだろう。いやー、だと思ったよ、トルネコさん。あなたはお店せっかくね、持ちましたからね。え、子供じゃん、トルネコの。めっちゃ元気じゃん。よかったね。うわー、初めて見たドラクエでこんなエフェクト。エモート？うわ、トルネコの BGM が流れている。いやー、トルネコも家族を置いてね、よく本当に一緒に旅してくれたよね。いや、導かれし者たちが世界中からこうやって集まってさ、俺たちを助けてくれたんだね。そして最後が、マーニャとミニアと。いや、本当に船、もうミニア、マーニャには本当に冒険もお世話になって、めっちゃ助けてもらった。お父さんのお墓だね。いやー、いい冒険だった、マジで。あ、最後にね、ここに戻ってきてね。あ、わー、みんな歓迎してる。そりゃそうだよな。あ、再び踊り子になってるよ。いや、素晴らしいな、マジでいい。BGM がいいね。めちゃめちゃ BGM がいい。いい BGM してんな。杉山浩一様天才だね、本当にね。つか、ドラゴンクエストすごくない？令和の時代にやって楽しめるんだけど、ドラゴンクエスト4とか。なんかさ、思い出補正じゃなくてストーリーがもう普通にめっちゃよくできてると思うんだ。あー、懐かしいね、ここね。そして俺は最後、あ、自分の村だ。焼き払われた自分の村に帰ってきた。たった一人で。いやー。そうか、でもな、デスピサロはデスピサロで、ロザリーをね、人間にやられてしまって、俺は俺で、え？え？何事？え？まさか、まさか？あれ？これ誰だ？え？え？これ、え？誰？あれ？なんで？え？なんで？なんで生き返ったの？何この幸せなハッピーエンド。素晴らしかったわ。うわ、マジで面白かった。マジで面白かったですね。はい。素晴らしいね。堀井雄二さん、鳥山明さん、杉山浩一さんのね、もうね、本当に、お三方の名前をね、眺めながら、毎回このエンディングを見れることが、ものすごく私は幸せですけれども、めちゃめちゃ楽しかった。はい、ってことでですね、ドラゴンクエスト4シリーズ、一旦ね、今回でラスボス戦までが終了になります。まあ、ただですね、ドラゴンクエスト4も今までのドラゴンクエスト3とかとね、同じように、エンディングで
ゲームは終わりじゃないですから、この後にね、また隠しコンテンツが用意されているとのことです。今回はですね、こちらもね、絶対見ていただきたいので、まあ一旦ね、今回は、まあ時間もいい時間ですので、まあちょっとエンディングでね、一つの締めとさせていただいて終わらせていただきますけれども、次回はね、ドラゴンクエスト5に行くのではなく、4のこのエンディングのその先へ進んでいきたいと思います。いや、まあただ一旦エンディングということで、まあすごく一段落ですね。本当に楽しかったし、ドラゴンクエスト4ね、なんかもう思い返せばめちゃめちゃ長かった。すっごい長い間やってた気がするし、なんならさ、シリーズとしてもね、過去最高の長さじゃない？めっちゃ長かった気がするんだよな。ドラゴンクエストの初代はさ、7話とかなんだよ、実は。本当に。7話とかで終わってて、ドラゴンクエスト2が16話とかかな？確かね。で、ドラゴンクエストの3が、これが確かね、結構長かったんだよな。ドラクエ3は26とか27とかか。27、8ぐらい、まあ、そこからと、3よりちょっと長かったって感じかな。ただ、エンディングの時点でもう多分今30とかまで行ってるはずなんで、そう考えると、これから、ここからさらにね、そのラスボスの、さらにその奥をやっていくってなると、まあ、もうちょっと伸びるんだろうね。はい。ドラゴンクエスト3が神竜まで行って28だったんで、ドラゴンクエスト4、さすがの圧巻のボリュームだね。もう逆に言ったらドラクエ5はもっともっとボリューム増えるってことですから、まあ、それはそれでね、本当に楽しんでいきたい。一応なんか、その、多分ね、後日談的なところもあるんだけど、あれ？まださ、あの、ユートピアも見てかなきゃいけないの。で、そこも見ていきたいよね。ユートピアがどうなってるのかとか、ユートピアの物語も全く進んでないので、そこもちょっとやっていきたい。なんか、ユートピアの中、うろうろしてるときに、ちょっと話があったんで、そこも進んでいくというか、まだまだね、多分やることいっぱいあると思うんだよね。いやー、楽しかった。はい、ってことでですね、BGM もすっごい盛り上がってるんで、多分ね、そろそろ、ドラゴンクエスト4のエンディングも終わりなのかなと思います。皆さん、一旦ラスボスまでお付き合いいただき、誠にありがとうございました。次回は、ユートピア、見ていきながら、あとは、まあ、そのクリア後の物語をね、楽しんでいきたいと思います。はい、ということでですね、ドラゴンクエスト4導かれし者たち、ここまでで終わりにしたいと思います。さあ、エンディングが終わったタイミングで終わらせようと思うんだが、もうちょっとかな？いや、なんかあれだよね。昔は何も考えずにこの人の並びを見てましたけど、大人になると、こんなにたくさんの人が、この時代に、あの時代に、ドラゴンクエスト4の時代にね、関わっていた、携わっていたって思うとね、ちょっとすごい圧巻ですよね。素晴らしいね。そろそろ話すことがなくなってきたので、エンディングも一段落してほしいところですが、お、いいんじゃない？いいっすね。はい。これにて、ドラゴンクエスト4の、一段落ですね。おお、かっけえ。ってことで、ここまでご視聴ありがとうございました。はい、先ほど言ったようにね。お、なんだ。ああ、おしゃれ。おしゃれ。ジエンド。はい。次回は続きからやっていきますので、ぜひそちらもご視聴いただければと思います。ってことで、戦歴をセーブして、今回はここまでにいたします。ここまでご視聴ありがとうございました。皆様の良きゲームライフに乗ってます。豆腐でした。バイバイ。